ってる？映ってるな。よし。皆さんもはじめまして。私、裸でバニ。ハッピーかわいすぎるー。ついにアホのアニメの主人公、本格始動だー。皆様すいませんね、セルフ宣伝。面白いのでぜひ、よかったら見に行ってみてね。それじゃあ本題、本日はですね。最近ちょっと茶番が少なくて、申し訳ございません。ごめんなさい、消しゴムとポケモンにすっかりハマっちゃって。ってことで本日はがっつり茶番。しかも実際に役に立つシリーズ？久々総集編出たー。そして確信、絶対役に立たない。ということで役に立つかも茶番総集編、お楽しみくださいませ。月3000円ももらってるの？うん、6年生からお小遣い月3000円。主の3倍じゃないか。え、霊夢は？私は4000円。へぇ。主のお小遣いってめっちゃ少なかったんだな。でも主くんあれじゃない？お菓子とかって自分で買ってる？いや、いつもだいたい母ちゃんが買ってきてくれてあるけど。あと文房具とか学校で必要なものがあるときは？その都度お小遣いとは別にお金もらってるけど。そうでしょ。僕たちの場合そういうの全部お小遣いから出してるから、ちょっと多めなんだ。ほう、なるほど。私も前までは月1500円だったんだけど、必要なもの自分で買うってことであげてもらったの。そうなのか。うまくやりくりすれば、結構自由に使える分に回せるからいいわよ。主も今日帰ったらお願いしてみようかな。無理っぽいけど。でもうちの親なんかはお金の使い方の勉強になるとか言ってたし、そんな感じのこと言えば主のお母さんも納得するんじゃないかな。そうだな。今日帰ったらお願いしてみる。お、主ちゃんファイト、明日結果聞くの楽しみにしてるぞ。推し、お小遣いアップ報告、期待していてくれ。ただいまー。はい、お帰りなさい。学校はどうだった？友達とお小遣いの話したよ。またあんた、〇〇くんはこんなにもらってるから、自分のお小遣いもあげろとか言うんでしょ。鋭い、やるな母上。何年あんたのままやってると思ってるの。よそはよそ、うちはうち。出た、全国の母ちゃんの必殺技。そのくせ自分の子供が宿題とか後回しにしてると、〇〇くんのお母さんに聞いたけど、〇〇くんは家帰ったらすぐ宿題やるんだって。あんたもちょっとは見習いなさい、と、思いっきりよその子を出してくるくせに。それが母ちゃんなのさ。とにかく、お小遣いの値上げはしません。ちょっとたんま、今回はただ値上げしてっていうわけじゃなくて。こういうのはどうかな。今さ、学校で必要なものとかあるときはさ、その都度お母さんからお金もらってるじゃん。そうね。そういうのを全部、お小遣いから自分で出してやりくりしていくから、お小遣いアップしてもらえないかなと。なるほど。考える価値はありそうね。今日話した友達もさ、その制度で月に3000円とかもらってて。なるほど。なんか全部自分で買うから物を大事にするようになったり、お金の使い方の勉強になったりするみたいだよ。ほら主、傘とかよくひっくり返してダメにしちゃうじゃん。そうね、まったく、今年でもう何本新しい傘買ったか。きっとさ、自分のお小遣いで買わないといけないとなったら、より慎重に大事に使うと思うんだよね。なんか良さそうねその制度。でしょでしょ。わかったわ、お小遣いアップを認めましょう。え、マジで？よっしゃー。いくらくれるんでしょうか。そうね。5000円でどう？ぎゃー。マミー、今なんて？5000円。おー。ただし、いろんなお金を自分でしっかり管理して払うこと。ここに書いたやつは今までママがお金あげたり払ってたりしたけど、今後は自分で払うのよ。はい、ママ了解でございます。全く調子いいんだから。お、主ちゃんおっはー。おっはよう。お、ご機嫌だね。ひょっとして値上げ交渉うまくいった？もう大成功だぜ。おお、おめでとう。で、いくらになったのよ。聞いて驚くな。5000円じゃー。マジか、めっちゃすごいじゃん。お小遣い5倍って。いやー、二人の作戦が効いたよ。自分で何でもお金払うからってことでさ、勉強にもなるしみたいなこと言ったら、結構すんなり納得してくれて。よかったじゃん。まあこれからは学校で必要なものと給食費は自分で払うことになったから、何か学校で用意しろとか言われたら一緒に買いに行こうぜ。それはいいんだけど主ちゃん、今なんて言った？だから一緒に買いに行こうって。いや、その前だよ。必要なものと給食費？給食費まで自分で払うの？その約束だけど。主くん、給食費1ヶ月いくらか知ってる？知らない。主ちゃん、うちの学校の一月の給食費。4000円だよ。5000引く4000で1000円。そこから必要なものは自分で。赤字やないかー。
分、成績を上げたいが、かといって勉強はしたくない。さあ、勉強せずにどうやって成績を上げようか。主、考えろ、考えるんだ。絶対に何か良い方法はあるはず。こう。そうだ、成績は相対評価。自分の点数は変わらなくてもだ。周りの点数が下がれば、自然と主の成績は上がるはず。例えばクラスの平均点が70点のテストで60点取るのと、同じ60点でも、クラスの平均が40点ならば、それは全然違うことを意味する。主は天才だ。自分の学力を上げるのではなく、周りの学力を下げて成績アップ。こうなったら、クラスの連中が勉強に集中できないようにすればいいのだ。ふふふ、早速明日から実行しよう。主、どうしたの？なんか用？いやー、もうすぐテストだね。うん、そうだね。どうよ、テスト勉強は進んでる？うん、まあぼちぼちやってるよ。そうかそうか、ところでさ高橋。なに？これ貸してあげるよ。おお、最新のゲーム機、学校に持ってきちゃまずいでしょ。めちゃ面白いから、じゃあテスト終わったら返してねー。え、でも。じゃあまた。マジさ、うちのパパ風呂上がり、裸で家の中うろちょろすんの。あれマジやめてほしいんだけど。せめてパンツぐらい履いてほしいわよね。てか豊姫、昨日のあれ見た？ふふふ、もちろんよ。やあやあお嬢さん方。あら主じゃない、なに？パンツなら見せないぞ。いやいや、今日はそうじゃなくて。ちょっと二人にプレゼント。おいおい、そんなんここで出したらまずいでしょ。先生はいないから大丈夫。さあ、早くしまって。しまってってどういうこと？あ、これ貸してあげるから、いっぱい遊んでよ。返すのはテスト終わったらでいいから。じゃあそういうことで。え、ちょっと待って。あ、行っちゃった。これ借りたところで。さあ、テスト期間前最後の部活。今年こそ、総体で優勝するぞ。今年の全国大会、出場チームは5チーム。あまりに部活の数が少ないから、最初から全国大会なんだぜ。やあ、ホッピング部の皆さん。今日も練習頑張ってるね。ホッピング、将来のオリンピック種目。主ちゃんも入らない？楽しいわよ。いやいや、主は運動うんちなんで。お顔が逆だよ。そんな毎日頑張ってるみんなに、主からご褒美です。あ、霊夢の欲しかったやつ。すごい、3台もあるなんて。これ何、やっていいの？もちろん、テスト終わるまで貸しておくから、いっぱい遊んでくれ。じゃあ主は用事があるんで。行っちゃった。ぐはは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 。これで準備万端。クラスメイトたちは今頃ゲームに夢中になってるはず。このままテストまで一週間、テスト勉強もせずにゲーム三昧。みんなのテストの点は下がりまくり、主はいつも通り。ふふふ、これで成績アップじゃあ。こうしてついに、テスト返却の日を迎える。やったー。94点。いやー、今回はみんな、本当によく頑張ったな。え？過去最高、クラスの平均点がなんと80点。いっぱい勉強した甲斐があった。主はいつも通りか、まあ次回もっと頑張ろうな。はいわかりました。みんなゲームは、やらなかったの？うん、やりたかったんだけどな。なんでじゃ？だって、カセットがなかった。しまったー。そしてみんな、ママにお願いしたら、テストで良い点取れたら買ってくれるって。ですので、この一週間全力で勉強しました。ってことで、あの本体もうちょっと借りとくね。主ちゃん、本当に本当に。ありがとう。どういたしまして。以上、成績を上げたかったらズルせずに、一生懸命勉強しましょう。たけし、なんでお前だけ成績上がってないんだ。たけしじゃないけど、許してまた悪夢の時間か。今回は期末だから、音楽、保健体育に家庭科、8教科だから大変だね。英気はいいよな、勉強できて。いやいや、そんなことないよ。おい、嫌味にしか聞こえないぞ。本当に勉強嫌いだし。英気、そういう発言は敵を作るぞ。勉強できる子あるある。悪気はないが、勉強苦手な子にとってはちょっとムカつく発言。英気、ちょっと勉強教えてよ。そんな教えられるほどできないよ。でもあれらしいよ、教えることで自分の理解もめっちゃ深まるとか。英気は復習できて、主は勉強を教えてもらえる。 Kill two birds with one stone。 え？あ、2匹の鳥を1つの石で仕留める。一石二鳥の英語バージョンだぜ。すごい、よく知ってるわね。
前回のテスト前、ひたすら四字熟語英語バージョン暗記したの。テストでないけど。何のために？まあいいわよ。一緒に勉強しましょう。お、マジで、サンキュー。テストの点の上げ方、その1。できること一緒に勉強して教えてもらう。ガッキー、ただいま。主ちゃんお帰りなさい。ガッキー聞いてよ、もうすぐテストなんだ。テストか、じゃあ一生懸命勉強しないとね。そうなんだけどさ、主勉強苦手だし、なかなかやる気が出なくて。じゃあもし学年で10番以内入れたら、デートしてあげる。マジっすか？マジっす。ガッキー。妄想ご褒美で、やる気、マックス。ただいまー。ガッキー、テストの順位が、前回学年で127位だったのが、7位になったー。ってことで、早速デートしよっか。いやー、まさかガッキーとデートができるなんて、テスト頑張ってよかった。先生、あそこに一人でお話ししてるお兄ちゃんがいるよ。目を合わせたらダメよ。危険だから。さあ、早く行きましょう。あ、あれ同じクラスの主じゃね。なぜ隣にポスター。本当だ、そういえば聞いた。ガッキー、夜ご飯は何にしよっか。聞いたって何が？主ね、今回のテスト学年で7位だったらしいぜ。あ、それ聞いたよ。学年中で噂になってたもん。こういう話は、一瞬で広まる。なんか、隣に住んでる生徒の情報だと、深夜までガッキーっていう叫び声が聞こえたとか。徹夜で勉強しまくってたらしいわね。ちょっと日も沈んできたね。寒いんじゃない？ほら、これで暖かい。うわ、ポスターにマフラーかけたぞ。やばいなあいつ。勉強のしすぎでおかしくなっちゃったのね。主くん、先生を屋上に呼び出すなんて、悩み事かね。先生、実は。なんだ、先生でよければ相談に乗るぞ。じゃあお言葉に甘えて、もうすぐテストですが、もう問題は作りましたか？もう大体作り終わったぞ。それはよかった。先生、その問題ください。は？主、自分が何を言っているのかわかってるのか？はい、わかってます。そんなこと、先生ができるわけないだろう。わかってます。もちろんタダでとは言いません。先生、ちょっと目をつぶって。いや、そもそもこういうことを言うこと自体が問題だ。いいから、目をつぶってください。絶対納得しますから。納得するだと？はい、あと少しそのままで。目を開けていいわよ。いいわよ。じゃん、あんたも好きねー。いやマジで何をしとんねん。先生、テスト問題くれたら、お礼にこの水着、あげる。金もらってもいらねえよ。以上、テストの点の上げ方の一部をご紹介しました。皆様、本日も主チャンネルをご視聴いただき、誠にありがとうございます。もしよろしかったら、動画投稿の励みとなります。チャンネル登録、高評価、よろしくお願いします。ではまた明日の動画で。